是在哈喽，是在哈喽，是在哈喽。我这样是在哈喽，是在哈喽，是在哈喽，ハロー。英語の是在是在哈喽。俺も残念ながらね、俺ねステージの上立つと緊張って全部忘れちゃう。まあ冗談、これは冗談。3人の中でうまく撮れた。おお、全然もう素晴らしいももう写真のこだわりはあるんですよ。名カメラマン。すごいこだわりがすごいんで、マネージャーが撮ると。No， みたいな。そう。但もう一回みたいな。因为庆泰就是比较认真，他就也有自己拍照的想法，他拍的最好。然后今年拍的他常常就是这个拍的不好，是这样。他可以示範一下平常拍照是就是的那个。いつもはどういう感じで撮るのが一番いい写再現してい真がでただきたいできるみたいな。す。再現ですか？じゃあ例えばこう今インタビューを2人がしてる。现在两个人在做访问的时候。あ、どうぞどうぞ続けて。他这个技术没关系，他就在旁边。あ、インタビューしてる風景。そうですそうです。两个人在演。在拍他们在访问的时候的情况。在一起。そうですね。こっちに来て何食べたいですか、台湾で。他问他来了吃了什么中華料理。中華料理ですか。中餐。中華料理好き。俺も好きです。イエーイ。他们也喜欢吃中餐。撮れました。はい。色チェックしてなくて色変更なし。请他选一张他觉得最好看的。その一番いいのを見せてほしい。あこういうやっぱここを入れるの。そうです。このインタビューのこの確かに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 。麦克风これいいじゃんこれ。放进去これいいじゃんこれ。これいいよね。これめっちゃいいじゃん。やっぱこれマイクを入れる。マイクを入れると。有麦克风在里面就是访问的。確かに確かに確かに。超红。有すっごい人気のある小バーですけど。是在哈喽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 。 Excuse me。Excuse me。这如何解释？是在哈喽。すみませんの意味。是在哈喽。一件很奇怪的事情，然后你可以这样。誰かがすごい変なことをしてしまって。はいはいはい。その英語って言うと excuse me っていう意味なんですけれども、どういうことですかみたいな感じで、はいはいはいちょっとツッコミなるほどね。使える是在哈喽。是在哈喽。是在哈喽。我这样是在哈喽。是在哈喽。是在哈喽。ハロー。英語の是在是在哈喽。俺も残念ながらね、俺ねステージの上立つと緊張って全部忘れちゃう。他说他站在台上很多时很紧張，就会忘記怎麼說了。是在哈喽。是在哈喽。覚えやすい覚えやすい。很容易記這個。